はい、皆さんこんばんは。今日はね、普段自分が見てる婚活系 YouTuber についてちょっと話そうかなって思って、自分結構婚活系 YouTuber とか見るんですけど、ゆうきチャンネルとかゆとりくんとか、男性婚活系 YouTuber で結構個人的には面白いと思ってるんですけど、まあその楽しみ方って後々話しますけど、その何万再生とか数千ぐらいで止まってて、結構このコンテンツ面白いのに、なんかあんまり人を見られないなとか、何万とか言っててもいいような気がするんだろうなとは思うんですけど、まあで、その婚活的な動画を見始めたのは、女性が理想が高すぎるとか、理想が高すぎて結婚できないとか、アラフィフなのになんか年収1000万とか、なんかそういう関連の動画の一環で、その男性 YouTuber とかも見始めたんですけど、最初はね、その男性 YouTuber 見てて、なんかすごい真摯な気持ちで真面目に頑張って、なんか一生懸命アプローチしてどうにかうまくいってくれっていう気持ちは最初はあったんですよ。最初はあったんですけど、婚活系 YouTuber がアタックして、でダメになって、なんかクソ女ってで、アタックしてクソ女とか、なんかこの女こういうところが間違ってる、失礼だとか言い始めて、なんかだんだんそれがループしてって、なんかその一種のトラさんを見てるような感覚に陥り出して、なんかトラさんって毎回内容一緒じゃないですか。なんかヒロインが出てきて、なんか親しくなるかなとか思ったら親しくならないみたいな。で、婚活系男性 YouTuber もそのなんかこう、この人とマッチングしました、やれます やれますって、食事に行けますって言って、いや本当楽しみですね、うまくいったらいいですね、そうですねっつって、で実際行ってきて、で帰ってくると、で帰ってきた、あんたあんなグローナルみたいな顔しやがってとか、ブルドッグみたいな顔しやがってとか言って、いや、その婚活してるっていうことは、男性の方もそんなに別にイケメンとかじゃないし、そんなモテる感じとかすごいお金持ちとかいうわけじゃないけど、なんだあの女とか、なんかいうそのループがだんだんどんどん楽しくなってって、で個人的な楽しみ方としては、ウキウキな動画と、その後食事に行ってきたとか、ちょっと連絡取れなくなったとかいう動画が、そのクソ女っていう言ってる動画が出た直後のその次にウキウキの動画見ると、ああこの人ウキウキなのに全然後にクソ女っていうことになるんだなとか、ブルドッグとかいうことになるんだなっていうのをこう見てると、なんか哀れんでんな。で今回ゆとりくんも最近の動画で、なんか週末に食事行ってきますって言って、で絶対帰ってきたらクソ女ってまた言うんだ、言うと思うんですよ。なんかそのなんか細さ加減とか、なんか変えようとしない加減とかで、個人的に思ってることなんですけど、その恋愛とか婚活の市場において、男性の市場価値と女性の市場価値って違うと思ってて、
女性の場合はその一番そんなに市場価値がない人が0で、一番上の人が100で、男性の市場価値の場合は一番最低がマイナス100で、一番上がその100だから、男性の市場価値は男性の中で半分以下になった時点でそのマイナス100だと思うんですよ。あ、マイナス100っていうかマイナス反転になる。だからちょっとプラスがあっても関わりたくないって女性から思われるって勝手に思ってるんですけど、まあちょっと学生とかだとスクールカーストとかで、スクールカースト底辺がなんかトップの方にアプローチかけるとなんか迷惑かけんじゃないよとか、なんか嫌がらせしてんじゃないよってアプローチかけただけなのにちょっと嫌がらせ判定受けるみたいな、それがまあ例っていうかなんですけど、でこうなんか市場価値が低いなら低いなりにそのデブスを熱心にその口説けばいいのに、なんかブスだったデブだったって婚活するのにブスってあんまり関係あんのかなっていう、その自分の理想の高さでその婚活を長引かせて、で婚活、男性婚活系 YouTuber って結構何年なんてな、まあ数年はやってるんで、なんか数年同じことを繰り返してるっていうのがなんかすごくて、ああトークもキレッキレになってますけど、その年月かくして、でそのなんかデブスを熱心に口説いたりとか、なんかブスは嫌みたいな空気出すし、なんかゴローニャゴローニャとかブルドックブルドックって言ってなんかいや自分たちだって市場価値ないのになんでこの人たち、そういう人たちを熱心に口説かないんだろうって言って、なんか太ってるっていうのはまあなんつうんですか、自分がパートナーになる人が病気になる確率が上がって自分の収入とかで足りるかなとか食費大変だなとかいうのはなんとなくわかるんですけど、その容姿が良くないのはそんなに気にしてもしょうがないんじゃないかなっていうのを、でもあーくそーとか、あーゴロニアだったとか、あーっていう、で全く信用そのマッチングアプリとかそのお金でその紹介してもらうんじゃなくて、その会社の同僚とかに、同僚とにアプローチするのは危険だと思うんですけど、会社の同僚とかになんかすごい真剣に婚活してるからなんか紹介できる人いないとか、その、まあ、兄弟とかになんか紹介してくれる人いないって聞いたら、その自分の信用を中心としてその自分の周りにいる人たちにちょっと紹介とか求めてみればいいんだけど、その信用ゼロ、なんつうの、自分の信用ゼロでお金だけでそのマッチングアプリ使ったりとか婚活パーティーとか行ったりするから、そのなんか有機チャンネルとかはイタリアン行ったけど30分以内でお店出てきたとか、いやその人に紹介してもらってたら、その最低限度のちょっとお話し合いとかその言葉の使い回しとか、少しはその紹介してくれた人がいるから、その顔を潰さない意味で一生懸命ある程度のその日一日それなりには過ごそうとしてくれるんでしょうけど、その本当で女性側もそのなんかね、そのよく知らない人と会うわけだから、やっぱ恐怖感はあるでしょうし、そのアルコール飲んで判断力と抵抗力ちょっと
ね、弱まされて腕引っ張られてなんか どうしようもないことになったらどうしようとかいうのも多分そういうリスクも背負ってなんかマッチングアプリとかやってるんでしょうから、まあしょうがない、しょうがないな、うん。でちょっとその最初ちょっと失礼な態度取ってみるのもブラフみたいな感じだったりするのかなと。ちょっと自分マッチングアプリとか使ったことないんで、まあ、この婚活市場にも意味ないですけど。で男性のその婚活系 YouTuber が言う人が家事手伝いがダメだって言うんですけど、で自分より若い子がいいとか、あのゆきチャンネルとかゆとりくんは30代前半でいいのかななんですけど、あの家事手伝いはダメだとか言うんですけど、その結婚して女性が妊娠してまずお腹が大きくなったら、大きくなって本当に動けなくなったら産休取るしかないし、で本当に子供が生まれても手がかかるうちはそんなすぐ働くってわけにはいかないし、でそうこうしてるうちに1年2年の間に2人目を作りたいって意味で、もう仮にあのトントン拍子で2人目とかできて、で今度幼稚園保育園行く時とかって10時に送ってって2時に迎えに行くとかそういうことが必要になると思うんですけど、共働きしてたらそのなかなか送迎、いや幼稚園の送迎バスのお見送りとか迎えとかできないと思うんですよ。だから結局なんか就学するまで小学校上がるまでは結局専業主婦みたいなことになっちゃうのがなっちゃうことが多いんじゃないかなって個人的には思いますけど、だからまあ子供が2人生まれてその小学校上がる7歳ぐらいまでだとして、でかれこれ10年ぐらいはそんなに相手のその女性がどうしてもそのお腹が大きくなって妊娠するし出産するし、どうしてもそんなになんかバリバリ働くっていうイメージが湧かないですけど、で結局小学校上がるまでまともになんていうの仕事ができないってなったら10年ぐらいはその相手がそのそんなフルタイムで収入得ない、収入がない状態はある程度確保しなきゃいけないんじゃないかなって思うんですよ。でまあ小学校上がったらまあパートが始まったりとかするのかなって漠然と思うんですけど、で家事手伝いでその婚活市場にその参加してる人がいたとしたら、それはすごく不思議なことで、普通の人は働いて骨費とかよなんつうの準備代とか、まあ女性の場合化粧水があったりとかなんかまあ最低限のことがあってその場に来てるんで、で大体その親が心配してちょっと進めてお金出して婚活市場にいるっていうのが家事手伝いだと思うんですけど、こう見栄を張って一人暮らしで何でもかんでもやってその婚活市場にいる人間より、そのバブル期に働いてたなんかまあバブル期に真面目に働いててそれなりにちょっとお金持ってますって人が家事手伝いでその婚活市場にいる場合は、そのなんかちょっとピンチがあった時に支援してもらえるんじゃないかとか、ちょっとなんつうの家柄が婿に入っちゃえばちょっとなんつうの家賃代浮くんじゃないかとか、いろんななんつうのメリットとか多分よくよく相手のことをちゃんと話聞いてれば自分なりのメリットって見えてくるような気がするんですけどね。まあ、婚活市場私いたことないんで分かんないですけど、でもその働いてても出産
あの妊娠出産した時点で10年ぐらいはそんなにお金に、期待できないっていうのと、家事手伝いでも結局相手に、子供を希望するのであればその10年ぐらいはそのあまりなんてだから家事手伝いの人もその働いてる人もそんなになんかでキャリア捨てたくない人はそんな婚活なんてそのしたくない、もう結婚なんてしたくないしキャリア大事にしたいっていう人も多いでしょうし、でその経済的自立と精神的自立っていうのがあると個人的には思ってて、まあその日常生活を送っていく上ではで一人暮らししてるのが、まあ、経済的自立 で精神的自立っていうのはその結婚しなくてもいいっていう人だから、別に相手に何も求めないし結婚なんてしなくていいよって言ってる女性での方が多分魅力的だと思う。結婚したくない女性を結婚したいなって思わせるように自分のリソース避けますよとか自分の時間とかお金とか使えますよって言ってる方が多分結構いいと思うんすよね、うん、まあだから結婚したいって思った時点でそのある種の精神的自立してないっていうかその相手に何かしらを求めてしまってる状態だから、その経済的だけを見るんじゃなくて結婚したいっていう自分の欲と向き合った時にやっぱ相手に何か求めるものがあるわけだから、自分が経済的なことを差し出せるんだったら差し出して、でまあでそのお金がそんなになくても、例えば年収がそんなに低くなくて家事手伝いの人とかがいた時に、自分と貧しさの共有できますかって聞いて、なんていうの、貧しさの共有できるよって言ったらそれは相当いい子なんじゃないかなって、その、まあ現実は辛いと思いますけど、でもその時の心意気とかそのありがたさは多分何者にも変え難いものになるんじゃないかなとは思うんですけど、まあいろいろ言ってきたんですけど、ちょっとなんか今回ゆきチャンネルが婚活のことを話してればちょっと見るよみたいなこと言ってたんで、今回はこういう動画撮らせてもらいました。まあ、最後まで見てくれた方ありがとうございました。失礼します。